元デンエイロマックさん、韓国で奇跡の記録を達成する。先週1週間の成績が、3割8分9厘、18打数7安打5本塁打11三振3四球凡退すべて三振で21打席10フェアグラウンドに飛んだ打球が2本しかなかったにもかかわらず、打率3割8分9厘のハイアベレージを記録。え？どういうことや？意味わからん、どういうこと？フェアグラウンドに2本しか飛んでないのに7安打の意味がさっぱりわからへん。三振多すぎ。あ、7安打15本がホームランで残りの2本がフェアグラウンド凡退はすべて三振ってことね。グラウンドじゃなくスタンドに突き刺さっとるってことか。2本のヒット以外は全部ホームランってこと？横浜の2軍にいそう。アンチオツ1軍だから。これはビッグなジェイミーですわ。ストライクゾーン狭いだけでほんまこんな成績になるの？こんな極端な成績になるのはロマックくらいなもんやで。アダムダンの究極系ってことやろ。アダムダン率やべえ。51321.904 まさかのアダムダン率90超え。三振かホームランのほぼ2択になっとるな。ロマック今は韓国のコーチの言うことをよく聞きながら打撃の修正をしてる。日本でもそうしておけばよかったかも。ロマックが真面目という風潮は何だったのか。三振かホームラン、時々フォアボール。何がすごいのかわからん。本塁打率2割6分7厘三振率5割2分7厘ってことや。当たればほぼ確実にホームラン。出塁率の高い強打者で月通がないとか2番強打者いけるやん。